はい、どうも皆さんこんにちは。ですね、今回はこちらグエル公園ですね。見えますかね。こちらグエル公園についてちょっと触れていきたいと思うんですけども、今回とっておきの話があるということで、まあおそらく誰も知らないんじゃないかなっていう情報をちょっと引き出していきたいですけど、こんにちは。はい、こんにちは。実際ちょっと今日、まあ前回サグラダファミリアについてね、いろんなロマンとか、まあ、ならない金とか、うん、ちょっと個人的に結構、まあ、ちょっとゾクゾクするような部分だったんですけど、うん、今回実際、グエル公園ですね。まあ、皆さん、まあ、一回は行ったことあるか、まあ、聞いたことあるところじゃないかなと思うんですけど、グエル公園のグエルって、じゃあ、何なのっていうところちょっと触れていきたいんですけど、はい。何ですか、グエルって。グエルさんっていうのは、はい、カタリニア地方に多い名前なの。はい、これだから人物の名前なんですね。人物の名前。ガウディみたいな感じで。そう。はい、でガウディに、依頼をした人が、はい、エウセビオ・グエル・バジガルピっていう人なのね。はい、噛みそうやな、はい。うん、バジガルピ。で、イタリア系が入ってるんですよ。はいはいはい。で、お母さんが確かジェノバの人じゃなかったかな。ジェノバ？あ、イタリアのジェノバね。はいはい。だから彼は、その幼少の頃、よくお母さんの、と手つないで、お母さんの実家の方に通ってたって言ってましたもんね。ああ、そうなんですか。これはガウ、グエルさんの、孫の孫、はい、で、その人がね、カルメン・グエルって言うんだけど、その人が、その、ガウディとグエルというテーマで本を2000年の時に出してるんですよね。あ、じゃあ今でもその、グエルさんっていう、まあ、血筋というか。ありますよ。今でもいます。あ、そうなんですか。その間もうちに寄ってくれたから。ああ、そうなんですか。近くに住んでて。へえ、うん、ああ、じゃあ知らなかった、これは知らなかった、うん、はい、で、その、カルメン・グエルという人が言うには、その、本来は、その、グエル公園っていうのはパーク・グエルって書いて、英語で書いてあるけど、ね、はいはい、実際はなんかイタリアの方の、はい、公園をテーマにしてやったんじゃないっていうふうに言ってますよね。なるほど。だなぜかというと、グエルさんの、その、幼少の頃の経験っていうのはイタリアの方の、経験だから、それをベースにして作ったんだろう。なるほど。だからイギリスに渡ってる公園の作り方っていうのは、もともとは、はい、歴史的にはイタリアの方から流れていくんですよ。はぁ。庭園の作り方、はいはいはい。だからイタリアの方が古い。で、そういったその歴史のあるその公園の作り方。そうそうそう。その庭の作り方はみんなそのイタリアの方で学んだんだろう。だからガウディもそのイタリアの庭を、はい、ベースにしてグエル公園を作ったんじゃないっていう。なるほど。実際ですもんね、うん、ヒロヤさんが実測しだしたのってどっからでしたっけ。階段どこの正面ではなくて、はい、脇にある階段があって、ね、はいはいはい、グエル公園のね、そう、はい、入り口から正面入り口から向かって左端に、はいはい、そういう階段があるんですよ、はい、すずら折りになっている、はいはいはい、でそこから、はい、これには出てこないはずなんで、これがまあ一応正面、正面から、うん、これ一応正面階段、そうですもんね、うん、はい、でその脇にある階段、はいはい、なんか誰も寄りつかないような階段こっから測り出したのが、そう、約48年前、47年前、ちょうど40年前、ね、40年前、はい、でそれで、はい、測る前に悩んだんですよね、どうやってガウディを研究しようって。はいはいはい。まずね。うん、だって、はい、当時はスペイン語もできないわけでしょ。はい、で、英語もできないし、ろくろくできない、話もできない。はい、知識はあっても、英語が話せないって、そんな状態ですよね。スペイン語なんか全くやってないからね。はいはい。だから学生時代だってスペイン語なんか習ったことない。確かに。だからスペイン語は話せない。だから文献読めないっていうのはまず確実でしょ。はい。その当時。で、僕はどうやったら研究できるんだろうな、勉強できるんだろうなと思った時に、ようやくそこのグエル公園に毎日通って、はい、で、そこの階段に座ってたのさ。なんでグエル公園なんですか？なんでグエル公園に行こうかなんですか？そこが、はい、そこがネックなの。はい、なぜかというと、グエル公園に座ってるとさ、はい、地中海が見える。これですよ。これ。見晴らしがめちゃめちゃいいんですよ。だ地中海見てると、はい、自分の実家が湧かないで、はい、やっぱり水平線が見えるわけですよ。いやいや、その湧かないと地中海、まあいいけど。地中海は、バルセロナから見た地中海は、イタリアじゃない。もうそうそうですね。ね、はい、で、湧かないから見える水平線の奥は、ロシアなんだよ。シベリアなんだよ。そうですね。なんか、あ、いや水平線のところではどうしてもあるなと。そんな感じでね、ホッとするんだよ、気持ちが。なるほど。じゃあまあ落ち着く場所だったんですね、皆さんにとって。それでこう、そういう環境の中で、何ができるんだろうなということで、3ヶ月ぐらい悩んでましたよ。はいはいはい。それで、ある日、
その、あ、僕が座ってる階段ぐらいなら、うん、測れるなってね。はいはい、うん。で、絵の勉強にもなるなと思って。はいはいはい。それで、あの、スケッチと、その実測を始めたの、はい。これですよ。始めたきっかけっていうのが。簡単だよね。いや、すごいですよ。何がすごいの？いや、もうそこはやっぱり測ろうと思うことがまずスタートがやっぱすごいですもんね。だって、はい、僕は最初に言ったように、はい、芸術作図大嫌いな人からね。絵を描くめちゃめちゃしてますけどね。今は、今はあるんだけど、ね、奥にある絵もそうだからね。はい、そう。あれもう。誰か買ってくれる人いないからね、これね。売るぞでかいかな。100号あるからな。あれはでかいな。まあ欲しい方はぜひちょっとあのコメントしてください。あの、来るらしいんで。欲しいって言ったら、うん、欲しい人はどうぞ。で、世界に一枚ですか。そう。で、そういう、その、嫌いな世界に、もう40年どっぷり使っちゃってるわけですよ。うん、だけど、そのきっかけが、その、単にその階段を測ることで、で、そこのスケッチをすることで、絵の勉強になるなと思ったの、はいはい、絵の勉強になるなというきっかけは、はい、僕も建築家、少なくとも建築家やりたいと思ってたから、いずれは。だけど今すぐとは覚えてあ考えてはいなかった。でも勉強しなくちゃいけないんだなっていう気持ちはあったからね、はいはい、じゃあ実測して、なるほど、それをスケッチしてやってみようって、はあ、それで40年、そっからか、簡単だよ。いや、すごいです。すごいの？ありがとう。何がすごい？いや、もうみんなすごいものがあるんで。いや、もう本当にやっぱりそこの道を極めていく以前のそのやっぱ最初のステップで測り出すっていうこの、まあ、スタートのきっかけとかやっぱりあの、まあ、まあ僕らでやっぱりちょっと想像つかないというか果てしないなと思ってしまうんで。いや、実際に今考えると果てしないだけど実際ね、こう本当いろんなね、あのサグラダファミリアとかもまあそうですし、いろんなガウディの建築まあ測ってらっしゃるんで、まあ実際その中でガウディ、ごめんなさい、グエル公園の中で見どころっていう部分でいくと、ここはいいよとか、うん、あの最初にちらっと言ってた誰も知らない、誰も知らない見どころ、謎がね、謎があるんですか。謎がある。はい、で僕は測っててね、はい、なんでこれこうなっちゃってるのって、はいはいはい、それに気がつくわけ。これ気づいたんですよ。測らないと気づかない。測らないと絶対気づかないです。そう、その入り口中央正面から入ってって、はい、まずあの二股に分かれた階段を上がっていくでしょ、はい、上がっていきますね、うん、そしたら奥に神殿があるわけだ、はい、タチュー室っていうんだけども、それをスペイン語でサラ・イポシティアっていうの。でそこのタチュー室には本来であれば歴史的建築様式でいくと百中の間であるべきなんだよ。はい。百中の間とも言うんだから。百中の間。はい。立ち位置のことを百中の間。だから本来は100本柱があっていいはず。はいはい。ところが86本しかない。86本、どっかで聞いた数字は。それは僕が言った86本だよ。あの、サグラダ・ファミリアのあの、金の本数とは関係ない。違う。あ、違う。うん、あれは84本。あ、84本や。私、日本違い。日本違い。で、面白いのは、あれを測ってて、なんかおかしいな。はい、例えば建築をやるときに、はい、ここに柱がある、うん、でオーダーで建ててるから、うん、みんな同じような形のものがザーッと並ぶんだよ。それで立ち室を作っちゃうわけ、はい、うん、だから手前も奥もみんな同じサイズになってるわけ、はいはいはい、ところがこのグエル公園だけど同じサイズじゃないの。立ち室見てね、これですか。そう、これが一応、うん、立ち室、立ち室って言われる部分で見えますかね。そうそう、うん、でこの立ち室の柱の、そう、はい、柱のね、うん、寸法が違うんだよ。一本一本。え？全部。全部違う。マジか。マジ、驚いたのは、はい、ここにあの、腰壁と言うんだけども、はい、まあ、あの腰壁または幅木とも言うのね、はいはい、ここの腰の部分、はい。この高さはね、みんな違うんだよ。そこが違う。これが違うんだよ。すごいな。この高さは、はい、あの、その入り口、下から上がってきた、その階段上がってきて、そこに最初に着くところの見れるその柱の大きさと、奥にある柱のね、サイズ違うんだよ。ガウディもここで遠近法を利用してるんですよ。はいはい。四角の矯正って言うんだけども、はい、それをやる理由が一つあったの。それを見つけたの、僕。やる理由？うわ、理由。理由。その四角の矯正をする理由があったの。どんな理由だと思う？光の入り方ですか？違う。なんでね、この立ち室で、はい、その腰壁のところにそんな遠近法を利用する必要があったのかな。立ち室ってごめんなさい、そもそも何をするところなんですか。昔は神殿さ。ああ、ね。うん。昔は神殿、そういった祭事に使われてた場所。で、この場合は、はいはい、ここのグエル公園の立ち室は、はい、ここで朝市ができるようにガウディは改定しました。なるほど。なぜかというと、はい、最初は公園という計画じゃなくて、分譲住宅地なの。はい、あ、ここですか。そう。
だから15ヘクタールある敷地に、はい、60個の分譲住宅ということで彼は計画したの。なるほど。さんと一緒に計画する。だけど、この計画はね2年後に計画変更になる。はいはい、それでグエル、あの公園だけになってしまう。ほうほうほう。で合わせてその時にこの建設に携わった施工業者が、うん、その住宅のプロトタイプを作りたいということで、うんうん、実際に作られたのがガウディが住んでた家だと。あれがプロトタイプ。問題はその話ではなくて、うん、はい、この太刀室、はい、柱がね、そのなんで遠距離法を利用してそういう強制をする必要があったのか、うん、信じられないよ。ちょっと建築家に詳しいタッツンからのなんかなんでなんでなんで俺理想ですね。遠近法を利用するときにはちゃんと意味合いがあるんです。遠近法をする理由がある。遠近法をする理由、うん、遠近法を調整そういうふうにして取り入れないと見え方がおかしくなってしまう。だから理由があるんですよ。だからサグラダ・ファミリアでも、はい、遠近法を使って彫刻群を作るの。はいはいはい。その話したっけ。しないです、ね。はい、だからサグラダ・ファミリアの場合は一番下にある彫刻と一番上にある彫刻ではサイズが違うの知ってた？いや知らないです。あれがもし、はい、同じサイズで あったとすれば、はいはいはい、どういうふうに見えるかな。上のやつがやっぱりちっちゃくなっちゃいますよね。だからおかしくなるでしょ、はい、チャランポラになってしまう。バランスが取れない。なるほど。なぜかというと見る側は外側から任意の位置から見てるわけだから、そこから見てバランスのいいように見えなくちゃいけないわけ。なるほど。上も下も同じような大きさに見えなくちゃいけない。それが遠近法って。じゃあこれの実は柱も下の理由っていうのが、うん、ごめんなさい、ずっと水平に見えるようにっていう思いだと思うんです僕。そうね、おっしゃる通り、うん、それは上がった下から階段上がって、うん、上がった時にその太刀室のこの壁は本当に水平なんだ、ビシッって。あ、なるほど。すごい日本人みたいね、はい、すごい正確だよ、ビシッって揃うんだから、はい。いやちょっとそのカット欲しいな、分からんわ、はい、僕想像つかないですよ。でそれで、はい、今度逆に、はい、山手の方から、はい、この水平線をあの腰壁を見ると、はい、ビシッとね、ビシッと決まるんだよ。何に決まるかというと、はい、そのラインが、そのラインが腰壁のラインがね、はい、水平線、地中海の水平線にビシッとはまる、はい、ちょっとこれ実際ちょっと飛んでいきますわ。知らなかった。知らなかったでしょ、ほら誰も知らないんだよ。これ、まあ、一つの見どころか。うん、これ実際、あの、あと、グエル公園といえばなんですけど、これ、タイルめちゃめちゃ綺麗じゃないですか。うん、多彩タイルね。ただ単の装飾なのか、まあ、飾りって言ったらあれですけど、なのか、実際この、なぜこれを使ってったっていう、この、取り入れてったっていうのが、なんかやっぱあるんですか、やっぱ意味も。ある。多いにある。ガウディが使う、破砕タイルって、はい、どういうところに使うかっていうと、まずみんな、破砕タイル。注目してもらいたい。はい。どういうところで破砕タイルですか。どういうところ、まあ壁ですよね、もちろん。もの壁なんだけど、はい、どういうところでガウディは破砕タイルを使うかということを僕は言ってる。どういうところで使うか。で、タイルを使ってるところって、外部じゃない、みんな。うん。なんでタイルを使うの。はい。はい。リサイクル。チェーン、それも一つ。はい。でも、もう一つ大きな用途がある。何です、破砕タイルを使う理由は。破砕タイルを使う理由は何ですか。まあ一つは、まあ、もう単純にいくとやっぱりこう、まあリサイクルの部分と、あとはまあ、昔から破砕タイルってあったんだよ。汚れが落ちやすい。うん、汚れが落ちやすい。それから何、もうちょっと大事なところは、水に強い。そう。俺天才かもしれん。要するに防水。だってあれですもんね、キッチンとかでよく使われてるのが。そう。タイル。だからガラス、結局、破砕タイル、釉薬タイルっていうのは、ガラス面を作ってるから、はいはい、防水加工なんだよ。なるほど。防水加工をするということは、外部に使えるんだよ。はぁ。それで防水。なるほど。はいはいはい、はい。雨とかなんかに、外しのげる。うん。最高でしょ。もう建築やれるよ。いえ。そんな感じで。あれは歌詞をやめて。いや、歌詞じゃねえよ。歌詞じゃねえよ。目指してねえよ。いや、そのうち目指すんじゃないかと思って。いやいやいや。いや、ここでちょっと歌ってくんない？いもうその話、あれなんで、お箱入りなんで。タイルね。だからまあこんな感じでタイルもめちゃめちゃ使われてるんで、うん、実際これ、あれですか、タイルのこのまあ、有名なのがこのね、公園のところについてる部分と、
とかがあると思うんですけど、他の建築でも実際使われてるんですか、そのガウディの、うん、例えばあのフィンカグエルです。ガウディの初期の作品でも、はい、破砕タイプ使ってます。フィンカグエル。グエルベッテと思います。グエルのベッテとか、うん、もうそっからサグラダファミリアの中では使われてない。使ってる。あの、先頭の部分。ああ、ちょっと見えにくいですね。あ、確かに。あそこも破砕タイプ。あの G もあれタイルですか？ああ、あれか。だからね。はいはい。なんでそういう細かいところで破砕タイルなのって気にならない？はい、気になりました。なあ、そのペインティングでいいんじゃない？はい、そう思っちゃうじゃない？普通はね。なんで浅いタイルなのよ。はい。水に強いんですよ。そう。こういうことです。防水加工。いや、これは知らなかったな。はい。それでもっと面白いのは、はい、グレルコインで気がついたと思うけども、はい、このタイル。はい。どんな、うん、これのために彼らは作ったと思う？みんな廃材なの。これ廃材を利用するっていう。廃材を利用する。だからちゃんと職人さんにも一言言ってんだよ。毎日来る、その、仕事しに来る職人さんたちにね、帰る、あの、仕事終わった後、必ず職人さんたちに言うわけ。明日出てくる時には、その、近くで住んでる、その、隣近所で見つかった、そういう廃材のタイルがあったら持ってきてちょうだいって。で、あと他なんかありますか？その、グエル公園で、ここ行っていた方がいいよっていう、まあもちろんその、景色は見ていた方がいいと思うんですけど。だから僕、このグエル公園に関しては、もう40年代関わってるわけですよ、はいはい、一応そのグエル公園の作図も実際にして8年がかりでやっちゃうんだけども、その頃って書いた時は分かってなかったのね、はい、完璧に理解してなかったのだけど、去年たまたま40年近くになってようやく謎が解けたのがあるわけ。というのは？というのは内緒かい。内緒かい。有料チャンネル？有料チャンネルして？ないないない、そんな。ないか。そんなないですよ。全部おっぴらっすよ、もう。で、このグエル公園で測って分かったのは、はい、同じような寸法が出てきたから、これはもしかしてシステム、その、あるシステムを使ったなと。うんうん、いや、それ、施工法だよね。なぜかというと、高架に関しては、その、入り口も含め、それから立ち入り室も含め、うんうん、あの一帯、それから高架も含めて、2年で立ち上げるんだよ。2年か。2年で。はいはい。結構広いですもんね。どんな工事したと思う？ 2 年だよ。2年で15ヘクタールにね、はい、の敷地の中にある高架と多重室作っちゃうんだよ。どういうシステムだと思う？めちゃくちゃ早いと思わない？早いと思わない？早いです。当時はさ、レンガ一個一個積むような、そんな時代でしょ？はい。それをね、2年であの高架から始めて多重室全部作っちゃうんだよ。それで想像できるのは、特殊なシステム使うだろうって、工法使うだろう、うんうんうん、それがプレハブさ。プレハブ工法。プレハブ工法。全部プレハブ。だから、プレハブ工法ってごめんなさい、僕あんまりピンと来てないんですけど。プレハブってさ、はい、あのプラモデル組み上げるようなもんだよ。で、こうピースがあってさ、あらかじめ、はい、それをこう。じゃあ、その、もともと、例えば職人さんとかがもうある程度、パーツを作って、現地で組み立てる。そう。ああ。だからそのパーツを現場で作っちゃう。なるほど。うん、そうなの。しかも、そのユニットっていうのは、レンガなんだよ、下地。下地の、レンガの下地をユニットにして、そして最後仕上げ、破砕タイルを貼っていくというやり方、うんうんうん。それ2年間ってめっちゃすごいっすね、あの。すごい早そう、ね。あの規模で、めちゃめちゃじゃあ職人さん入れたってことですよね。いいえ、だから当時の職人何人かっていうのはまだわかんないんだけども、まあ職人さんを入れるけど、桜ハミヤの職人さんたちではないよっていう。うわぁ、すごいな、うん、なるほど。まあ、多重室は、あの、5種類あるんだよ。5種類？ 5 種類。スタイルがね、はい。5つあるということですよ。グエル公園の中に。その多重室、みんな同じスタイルじゃないの。はい。5種類の効果をどうやってガウディが作るかってことも当然考えさせられるわけ。はいはい。ただ一つ面白いのは、最上、一番高いところの、多重室に行く前にもう一つの多重室があるんだけど、それはあの、グエル公園の裏口みたいなのがあって、そっち、あの、要するに駐車場のある方だよね。うんうん、そっちから入っていくと、そのまま真っ直ぐ行くと、ぶち当たるその多重室が、あの、効果があるわけ。はい。で、実はそこにね、面白いね、あの、謎が隠されてる。そこを入って、そこの多重室に行くと、中に、ウバメガシが一本ある。ね、何がある？ウバメガシ。カシの木がね、一本なってて、それもね、通路の真ん中にある。なんでガウディさんこれ撤去しなかったのかなって。
それはあれですよ、自然を大事にしてるからじゃないですか。なんで？じゃあ他のところだっていいんじゃないのあって。これだよ、これ。これ。この、これ。これのもうちょっと行ったところにね、はい、ウバメガシがね、一本出てるんです。ビューって。ないか。この、この、これですか？これ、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 これがウバメガシ。これっすよ。見て、見事に真ん中に来てるんだよ。なんでガウディこれ残しちゃったのって。これを残した理由。うん。普通だったら切れじゃん、邪魔って。通路の邪魔だもん。と真ん中に来てんだからさ。ね？普通切るでしょ？切りますね。うん。ほら。普通は切るんだよ。だけどガウディそのまま放置してんだよ。なんで？誰もなんでって考える人はいないんだよ。僕は考えたの。測りながら。なんでこんなものがある必要、うん、あるんだろうって。しかも真ん中に。もう作為的に残してるとしか考えられないじゃん。確かに。そうですよね。ね、うん、じゃあその作為的に残してるとは理由。理由は理由。理由言って。理由は何って。その最初の分譲計画のあれとは意味あります？あるね。ある。あるある。大いにあるよ。ここに公園を作ろうとしてた。見事大外れ大外れっていうか、はい、ここにもう高架を作るってことはもう当然考えてるわけで、はい、でこのウバメガシもあったんだよ、はい、考えられるのは残してる理由がね確実にあるということがまず一つ、はい、でこれに似たようなことを実はコロニアグエルでもやってるの。コロニアグエル、うん、コロニアグエルのちょっとページ、地下大聖堂ですよね。地下祭で、何やろう、いくつか、これですね。バラバラ見てこれ。ここに、こう、柱がね、ま、ちょっと外れますけど、地中海松が一本立ってんの。はい。で、よりによってちゃんとえぐられてんだよ。えぐって、これを残してるの。で、階段作ってますね。そう、階段作ってるの。お前。これは、ね、のけて。で、この教会を作るときに、ガウディは、この地下制度の場合は、ここの、ここにも松の木、この周りが松の木林だからね。だからこの教会を作るのに30本犠牲になったんだよ。すでにね。にもかかわらず1本こうやって残してるのは完璧に作為的じゃん。確かに。じゃあその作為って何なの？難しいなぁ。難しい？建築とまあ調和したかったっていう。うわぁ、すごいなぁ。こっちも建築やってんだわ。ガッチリさ。合ってる？合ってるよ。ああ。だから調和というよりも、うん、これが実は起点になるの。起点、うん、建物を作るときには必ずあの起点っていうのがあるんで、うん、そこからあの測量していくわけ、うん、なるほど、見事です。そこからですか。そう、だからこれが起点なの。それが分かったの。始まりの場所ってことですね。じゃあやつらじゃん、この世界は。やばい。いや、やばいでしょ。これはちょっとあの鳥肌みたいですわ。だからそこのグエル公園のその、まあ、残ってるあの木から、うん、それを起点にしてどんどん実測して、あの、言うたら。そうそうそう。ああ、なるほど。そうやって測るんだよ。いや、これは確かに面白い。だから始まりの場所ですね、本当に。そう、だからこのウバメガシがあることで、真ん中に置かれてるけども、ちゃんと理由があるということはそれでも分かる。ウバメガシ。うん。それで、そこからカーブの部分と直線の部分に分かれるわけ。よりによってどうしてこの交点なのって。これも同じなの。その、地下制度の場合は、その地下制度の振動のど真ん中、軸線にあって、その軸線上にその点があるわけ。はぁ。見事に。だからそれを、その松の木ば、あ、その松の木を背にして、はいはい、あの、制度の方を見ると、本当に真ん中の、振動の真ん中に来てるってことがよくわかる。じゃあこれはあれ、ちょっとコロニア大制度の時に、ちょっともっと詳しく、聞いてきたいね。で、ポーチがあってさ、地下制度の場合は。で、ポーチのね、真ん中に柱があるわけ。真ん中だよ。これあの、コロニア大聖堂。じゃあ、じゃあ、コロニア大聖堂。もう、グエル公園はもう、ここの、4つか。今4つ出ましたね。はい、1つ目が、階段。階段。階段。階段と、2つ目が、破砕タイル。破砕タイル。で、三つ目が景色。うん、多中室ね。景色、うん、多中室。うん、と、四つ目が、もう公園の始まりと言われる、うん、カシノ。カシノ。ウバメガシ。ウバメガシ。っていうところなんで。うん、ぜひ、ここの四つは、もう、しっかりと。しっかりと見て。うん、起点だよって。グエル公園の起点だよって。
感じて感じていただければと思いますので、じゃあ次回はどうしましょう。次回はカサミラぐらい行きますか。ああいいよ。じゃあカサミラか、そのカサミラカサバチョパ、うん、カサバトリョ、うん、まあ、この2つぐらいをちょっとじゃあ、特集していきたいんで、まあ、今回は、こんな感じで終わっていきたいと思います、はい、では次回、はい、じゃあまた。